それ、今すぐにやめてください。冷蔵庫が臭い人、共通点ある。匂いの原因は微生物。温度が低くてもゼロじゃない。原因になるのは3つ。1、汁漏れ放置。2、密閉不足。3、期限切れ放置。月1リセットが最強。全部出す。拭く。戻す。冷蔵庫は倉庫じゃない。たまには点検。こういった家事テクを知りたい人は、フォローして一緒に生活を整えていこう。